500万円行きます。あ、え、ちょっと、ちょっと、あ、プリ姫が始まるよ。最後まで見てね。ポポポン探してね。皆さん、ごきげんよう。お疲れ。今日は、はい、今日は、今日は、はい、来ました、プリ姫恒例のお小遣い決定動画です。はい、いつもさ、なんかいろんなことしてお小遣い決めているじゃん、うん、ね、今回は姫ちゃんとおーくんに、はい、お小遣いを、はい、あげようと思います。10円だけ、はい、少なくない？いろいろ考えたのよ。10円持ってるじゃん。どうやってお小遣い決めようかなと。ね、今回はね、パパ買ってきたのよ。はい、こちらです。何それ？ワンピーススクラッチ。あ、知ったことある。スクラッチって知ってる？これ宝くじなんだけど、うん、これを今回のルール、ゴシゴシやるやつ、はい、YouTube で見たことあるかも。ゴシゴシやるんだけど、当たりが出るよね。その金額がお小遣いになります。マジで？はい、こちら1万円分買いました。1万ぐらいさ、これ出たらやばくない？うん、最大いくら？最大？これは、いくらだ？最大500万円2等10万円3等1万円4等が1000円5等が200円1万円分買いました。え、1等何？1等500万1等当たったら500万のお小遣いになっちゃう。ガチやばくね？セーフけどさ、できない。1万円以下だったら、え、そんなのせずに1万円を仲良く5000円ずつ分けた方が良かったってならない？確かに。でもさ、1人が500万取ればさ、もう元500倍じゃん。元より250万ずつ、ね、この1位の500万円、うん、1等500万円が当たれば2人とも何をやりますか？貯金。私も。おお。もし、おーくんに500万出て、ひめちゃんはほとんど出なかったらどうする？おーくんあげる？あげる。え、どれぐらいあげるの？え、半分ぐらいあげる。マジか。お、ひめちゃんは？え、私も250万ずつって思ってて。半分か。うん。おー、仲がいいですね。うん。いや、いらないもん、マジで。え、ひめちゃんは何をやるの？で、貯金。全部貯金。おーくんも貯金。うん。全部やりたい。はい、じゃあ、開けていってください。うん、やっぱ1人、どのぐらい、あれ、やるの？50枚買ったから、ね、1枚200円で50枚買いました。25枚ずつです。うん、イエーイ。これなんだ？あ、ワンピースのドクロのマークが3つ揃えば500万。うん、お、すげえ。あ、ゾロの刀だと、2等の10万円ゾロワンピースマークだね。うん、ドクロマーク、はい、先ほど渡した10円でこれを削っていきます。このね、 ABC があるんだけど、この3つが出たらいいんだね。うん、並べば OK。 うん、じゃあまず1枚ずつ削っていきましょう。うん、おーくん、どうぞ。え、これどうすんの？削るの。そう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 。あ、来た。向こうに押した方がいいと思うよ。待って。うん、おお、あ、A は外れましたって。3つ揃わないとダメか。あ、ドクロマーク。え、あ、2個。ねえ、これさ、ここがドクロだったら500万だったよ。マジで？あちゃー、あちゃー。ねえ、姫ちゃんどうぞ。行きます。やったことないから分かんない。そうだよね。うん、A、B、こんな感じ今。はい、何も揃っておりません。 C、お願い。あ、え、ちょっと、あー、惜しい。あと1個だったのに。はい、こんな感じでね、どんどん削っちゃってください。うん、パパはね、このコルローラー係、今のとこ、オープン、姫ちゃんさ、今のお小遣い0円だからね。やだ、200円もらっといた方が良かったかもね。うわドクロマーク2個だった。あ、私もドクロマーク2個出てたのに。おお、はずれー。コロコロ係いきますよ。姫ちゃん、おーくん、今0円じゃん。今回のお小遣い0円なのか。1円もこれ。あ、来た。え、
何？ライト。ライトは？お、200円。おかしいよ、ここ。お、200円ゲット。当たりやさ、こっち。けどさ、これ1枚200円だからね。200円で買って200円当たったんだよ。え、じゃあ、プラマイゼロ。はずれー。はずれー。意外と楽しい、これ。マジでさ、なんかこれさ、ドクロが出たらさ、ドキッとするよね。ね。500、あ、ライト来た。お、よかったじゃん。お、姫ちゃんも200円ゲット。ゲット。お、姫ちゃんおくん、今月のお小遣い200円で終わるのか。ライト来た。宝を探しているなんか、2人みたいな。ダメだった。ライト来ました。お、姫ちゃん400円ゲット。え、やった。やばくない、普通に。お、まだ逆転あるから。このチリユクロさ。はいはい。いや、あ、俺もライト来た。何？私もライト来た。200円いった。おおおお。200円ゲット。待って、なんか上がった気がする。上がってきた。500万いくんじゃない？これスクラッチやるの初めてだね。うん、楽しいこれ。普通にあれなんか、え、なんと。え？1000円。嘘。四角。ライト来た。あ、多くない？ライト来た。あ、まだ下あるぞ。これダブルで当たるのか。1000円。え、姫ちゃん怒りのマーク。1000円じゃん。4等1000円ゲット。おお、姫ちゃん1600円。姫ちゃん1600円。え、俺くない？600円。おお、ねえ、外れた。まだ希望はある。じゃあ多くんは今のところいくら当たったのかな。600円。姫ちゃんは1600円。おお、いいですね。ハッスル、まだやりたい。え、僕も10枚。え、10枚やった。はい、ありがとう。私が来た。ハッスル。はい、ライト800円。で、まだ B と C ある。ひめちゃんはまだある。あと1枚。はい、あ、またライト来た。はい、1000円。それさ、4等も出たら1200円ってことじゃないから、500万が出たら500万と200円。うん、お、姫ちゃん10枚終わりましたか。姫ちゃんは10枚終わった時点で1600円。はい、はい、じゃあ10枚ありがとう。え、楽しいね、これ。なんか楽しい。うん、癖になる。お、おくん早い。早く削ったらいいのが出るのか。一緒だよね。はい、ドクロマークがさ、2個あったからさ。おお、ね、ドキッとするよね。はい、じゃあ1回ちょっとね。うん、ちょっと斬新でしょ、このアイデア。うん、宝くじが当たった金額がお小遣い。またね、これ宝くじ売り場持って行ってパパ換金してくるからね。うん、それが姫ちゃんおくんのお小遣いね。ねえ、待って、外れんだけど。外れ。ちょっと待って、二人ともいい？お、外れ。うん、これ宝くじに変えるより5000円ずつもらった方が良かったと思う？どっちが良かった？ずっと5000円です。損しちゃう。500万当たらない限り。あ、ちょっとごめんね。追加10万で、うん、あー、2等ね。うん、2等当たればごっついね。うん、あ、ライト来た。お、あ、ライト来た。ライト兄弟。ないでしょ。ライトライトだからね。はい、ライト兄弟で200円ゲット。1800円。おうくん、なんかめっちゃハマってないか？ね、ひめちゃんも好き？こういうの結構好き。なにやー、やばい。はい、じゃあこれこれね。もうちょっと20万はどうですか、二人とも。 C から行く。お、おうくんは C から削っているんだね。あ、ダメだ。ライト来た。おお、なに、ハズレ。ハズレ。じゃあ、おうくん、現在いくらですか？20枚削って800。お、200円。800。2000円だ。1200円。お、おくんは1200円。姫ちゃん、こういうの運いいよね。ね、え、あと俺5枚だけ。うん、お、姫ちゃんはまだまだ20枚終わっておりませんよ。じゃあさ、残り5枚ずつはちょっと手元ね、撮影。 OK、 手元撮影します。うん、外れ。なんか削り方雑。もうなんか半分ずつぐらい削ったら分かってるね、もう。せなんか当たりは綺麗に削るんでしょ。うん、外れ。はぁ、ゆめちゃん20枚目。指が疲れてきた。あ、ライト。ライト。お、2200円。おぉ、うん、ね。じゃあ、ひめちゃん、おくん、残り5枚ずつになりました。1000円以上ね、やばい。
やっぱさ、1000円で言ったのがでかいね。ね、でかいね。でかいよ。どっちがいい？右手左。そっち？こっちの方が圧が感じる。こっちに500万入ってるかもしれないよ。大丈夫。じゃあ手元ちょっと写してみよう。うん。だいぶ削り慣れてきたね。うん。楽しい。じゃあ王くんから5枚連続どうぞ。いきます。ちょっと結構綺麗に削ってあまり見えにくいんだよカメラじゃ。あ、これ外れてるね。お、あ、ドクロ2個か。あ、外れた。あ、はい。もう、奥違う。裏面削ってないか。あ、外れ。もう1個。お、ライト、あ、ライトだ。ライト。ライト兄弟。よし。えい。これドクロ見えてんじゃない？これ奥。奥まだわかんないぞ、Pと C。うん。違う。すごい声出ちゃったよ。うるさい。ごめん。ちょっと思った。ごめん。C 削るよ。ごめん。今マジ500万だと思わなかった。私もちょっと怖かった。ってドキッとした。なんか怖くない出るの逆に。怖いね。うん。ちょっと出てほしくない逆に。怖いから。あれだよ。もうこの動画で500万出たらこの動画ボツにするからね。え？狙われたら嫌じゃん。今大金持ってるぞって言って。500万当たってるぞプリ姫って大金持ってるって言って狙われたら嫌だからこの動画ボツするからね。この動画が出てるってことは分かりませんよ。けど10万かもしれない。10万かも、うん、ね。 A 削った。お、 A 削ったね。あ、ライト兄弟ボーイまだ分かんないぞ。あー、なんかパパが一番パパが一番なんかダメだった。テンション上がってる。待って、残り2枚。頑張れ、あくん。行きます。ダメだ。ラスト。行きます。あれ、あら、なにその顔。ビリケンさんじゃん。笑ってみて。一緒。え、オークン今稼いでたのいくらだったの？1600円。オークンの今回のお小遣いは1600円。あー、5000円もらった方が良かった。無駄じゃんこれ。4000円。わかんないよ、わかんないよ。姫ちゃん500万当ててオークン半分もらえたら250万で、もうこれからお小遣いずっとスクラッチにしてって言いそう。ね、スクラッチでお小遣い決めようって。やばい、沼りそうじゃない。ね、依存症になりそう、ね、スクラッチ依存症。これ1万円でも当てたらやばそうじゃない、うん、ね。ちなみに期待値が絶対マイナスになります。今1万円分だけ買ってたまたま500万が当たったとしたら499万円プラスじゃん、うん、けどこれが全部買い占めて何億円するか知らないけど、例えば、10億円分の、スクラッチがありますと、その中に1等500万が数本入ってるとか、うん、それ10億円全買いするじゃん。で全部削るとだいたい多分 30%、40% ぐらいになるんじゃない。あ、超無駄だよね。夢よ夢よ、ありったけの夢よ、ね。じゃあ姫ちゃん、余り物にあふくがある。よし、じゃあ多くの分まで頑張ってください。頑張ります。にゃん、みんな行くよ。はい、当てるよ私。あー、ダメ。あー、ダメ。うん、まあね、まだまだこれからよ。これから来ますよ。多くの顔。じゃあひみちゃん頑張って。うん、かき集め。あ、うえー、違う。ドキッとした。このドクロドクロ、うん、これなんだ、ハンドル船の火事か。おもかじ、うん、火事のこのマークなんかずるいよね。ずるい。ドキッとしない、ドキッて、うん、ドクロの骨のとこっぽいもんね。ね、残り3枚。あー、ダメダメでしたね。うん。なんか確認したぞ、確認したぞ。4枚目。
あとな、あと2枚かってそうやっべって思ったそうああ、じゃあライトボーイライトボーイ分かんないぞこれどういうこと5等と4等、うん、当たるかもよ逆にうんうえい500万と200円になるかもよえぇ、200円ラスト最後の1枚当てますこれ皆さんはい当てるそうですよいきます絶対当たる分かんない当たる当たるよ見ててよ当てますこれあダメやんこれこれまだああ罠だね罠だねこれここからだよねそうまだまだまだ思わせておいてあ違うああ最後来るから、うん、見ててみんな1個ずつ削ってみて1個ずつ出すかまずはおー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 おおお熱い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 やばい熱いやばいどこだね500万ドクドクドク終わりかーい終わりかーい終わりあ、終わった二人とも終わり以上になりますちゃんちゃんはい、そしたら金額を発表していきましょうはいじゃあ計算してくださいライトが7枚5等が7枚1400円プラス怒りのマークが1000円だから2400円になりました5000円もらってたからよかったか半分になっちゃったいやけど500万の可能性があったからねしかも半分以下だし100円まあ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 楽しかったからいいやスクラッチじゃあ今回の8個え8枚か8も8枚ということは1600合ってる合ってるよはい OK ですね終わったで2人合わせると3800 嘘3800 4000円じゃないのうんだって王くん1600で私2400であそうかひまちゃん2200はいどうぞ4000円ということは今回回収率 40% でしたあ嫌いいや楽しかった私楽しかった？うん。え、スクラッチさ、全然やったことなかったからさ、こういうなんかハラハラドキドキスリル感がたまんない。でもさ、12本しかない。結構なんかこういうの好きなんだよね。一等12本しかない。え？ギャンブル系みたいななんか。一等12本。うん。え？この世に？うん。この世のすべてをそこに置いてきた。ほんとだ。で、2等が1200。3等が14400。で、4等が96000で、5等が360万本そんなにあるんだ360万中、じゃあ2人がなんか10本とか15本ぐらい当てたってことかえ、私結構すごくない9万6000円ってその中から1000円ねすごいわはい、今回のお小遣いはスクラッチで決めましたパチしかも、おーくんが今さ、何等って言うときさ、1等とかさ、2等って言ってたのが可愛かった。言ってみて。1等じゃないんだと思って。1等って言ってた。1等3等わあなに何今のなんだよ、二人とも姫ちゃん、オーくん、楽しかったですか楽しかった1万円分で4000円になりましたでは、次回のお小遣いはまたスクラッチでやりますかええ、なんでえ、楽しかったんでしょ楽しいけどだよねマイナスあプラスになっていかないからだったら、スゴロクやりたいスゴロクの方がまだマシだよ、ね、オーくん、マイナスにならなかったか、この前そうだっけパパだったっけお小遣い決めるのマイナスになったぞ。あれ？なんか私結構もらってた記憶ある。ねえ、ひめちゃんが一番今までゲットしてるよ。お小遣い。じゃあ次スクラッチやらない？うん。スゴロクやる。スゴロクやる？え、ワンピーススクラッチ。あれ初めて私。初めて。だよね。パパもほとんどやったことない。うん。楽しいね。ゾロかっこいい。はあ。夢がありますね。うん、ワノ国編のゾロだ。
じゃあね、今回はね、お小遣い争奪戦かっこスクラッチで対決をやりました。はい、全然当たれなかったです。無理です。地球に隕石が降るよりも確率低いです。マジか、そうかもしれないね。みんなも当ててみてください。みんなもって言ってるけど、今私たち当たってないけどね。このますわ。このさ、まったねー、バイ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 。600円取れたけりゃ、俺んちに来な。スクラッチじゃお金増えません。マイナスになる方がほぼほぼです。みんな気をつけてね。なんか騙されたような言い方が。何にも騙されてないからね。パパに騙された。今回はね、いや今回はそのお小遣いを決めるっていうのに何を使おうかなと思って、このスクラッチたまたま使っただけね。次はゲームとかで決めたい。 OK。 今回のバカ子はここにいたわよ。みんな分かったかしら。